鳥取県を歌とダンスで盛り上げるために結成された元気なユニットです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、それではここで自己紹介していきたいと思います。まず私からいきます。中学校3年生15歳の美穂です。私がもしね、サバになったらサバになったら、美味しく調理していただきたいです。はい、特にね、イタリアン風にやっていただきたいです。はい、今日も一生懸命歌っていきます。よろしくお願いします。はい、中学校1年生13歳の穂津菜です。もし私がサバになったら海の中をずっと逃げ切ることです。よろしくお願いします。はい、小学3年生9歳のアイリです。私がもしもサバになったら 海の中を冒険したいです。今日も一生懸命踊ります。応援よろしくお願いします。私がサバになったらですね、サメと一緒に鬼ごっこをしてこう世界中の海をこう渡っていきたいです。今日も皆さん応援よろしくお願いします。はい、中学校1年生13歳のリオマです。私がもしもサバになったら、コズナちゃんとちょっと似てるんですけど、漁師さんたちに捕まらないようにずっと逃げていたいと思います。今日は一生懸命歌って踊ります。よろしくお願いします。はい、中学3年生15歳の大倉愛です。私がサバになったら学校の給食でみんなに美味しく食べてもらいたいです。今日は一緒に楽しみましょう。よろしくお願いします。はい、それでは先ほどから気づいていらっしゃると思うんですけど、はい、私たちに妹ができました。はい、2期生です。2期生の皆さんも出てきてください。はい、では1人ずつ自己紹介をお願いします。はい、小学校2年生のひりかです。よろしくお願いします。イエーイ。小学校2年生のあゆみです。よろしくお願いします。イエーイ。小学校6年生のかすみです。よろしくお願いします。イエーイ。よろしくお願いします。イエーイ。小学5年生のココルです。よろしくお願いします。イエーイ。小学2年生のアイです。よろしくお願いします。イエーイ。はい、ね、2期生さんにね、自己紹介してもらったんですけど、とっても可愛いですよね。皆さんどうですか？可愛いですか？あれ？はい、とっても可愛いですね。私もこんな風に可愛くなりたいです。ありがとうございます。はい、それではね、それでは次の曲に行きたいと思います。はい、はい。